おい。次じゃあ。まだ全然足りてない。全然到達するとこの位置までに行けてない。分かったらしい。すごいね。徳さんがもうええけん飛びに行こう。もうコーナーええけんじゃあ分かった。もうええで。いやもうそれ。オッケーってどういうオッケーなんか諦められとんか。オッケーじゃないけど、とりあえずやっとけって。とりあえずジャンプ飛ばせたいだけじゃないですか。飛ばしたい軍曹がね。飛ばしたい軍曹が飛ばし屋が。